ポポルブフ第40章王家の系譜。さて、ここで私たちの王家の人々について話しておこう。太陽、月と星々が現れた時の最初の祖父であり父であるバラムキツェとバラムアカブ、マフクタフとイキバラムの子孫たちのことだ。カウェック部族の始祖であるバラムキツェの息子のクオカイブが第二代の王となった。その息子のバラムコナチェが第三代の王となり、アフポップと称するようになり、第四代ではコトゥハとイスタユブの二人が王となった。第五代はククマツとコトゥハであり、神秘の王であり、王国を繁栄させた王だ。第六代はテペプルとイスタユル、第七代はキカブとカウィシマフ、第八代はテペプルとイスタユブ、第九代はテクムとテペプル、第十代はワフシャキカームとキカブ、第十一代はウクブノフとカワテペッチと続き、第十二代のオシブキエフとベレヘブツィはスペイン人に殺された。第十三代はテクムとテペプルでスペイン人に貢ぎ物をして服従し、子孫を増やすことができた。最後の第十四代はドン・フアン・デ・ロハスとドン・フアン・コルテスであった。これがカウェック部族のアフポップとアフポップカムハの系譜である。祖先たちがクマルカフの町を築いた後、カウェック部族は9つの大家に分けられた。カウェック部族の首長であるアハウ・アフポップ大家の名前はナヤを意味するクハであった。アハウ・アフポップ・カムハ大家は鳥小屋を意味するチキナハ家、ニムチョコフ・カウェック大家、アハウ・アフ・トヒル大家、アハウ・アフ・ククマッツ大家もそれぞれ大家を持っていた。その他、ポポル・ウィナック、チ・トゥイ大家、ロルメット・ケフナイ大家、ポポル・ウィナック、パ・ホム、ツァラツ大家、テペウ・ヤキ大家の旧大家である。次に、ニハイブ部族について話そう。最初の祖父であり、父であるシンカン・バラムアカブには、クオアクルとクオアクテックという二人の息子がいて、第二代の王となった。第三代がコチャフッフとコチバハ、第四代がベレヘブケフ、第五代がコトゥハ、第六代がバッツァ、第七代がイスタユル、第八代がコトゥハ、第九代がベレヘブケフ、第十代がケマ、第十一代がアハウコトゥハと続き、第十二代からスペイン時代となりドン・クリストバル、そして第十三代が現在のアハウ・カレルであるドン・ペドロ・デ・ロブレスである。ニハイブ部族もやはり9つの大家に分けられた。ニハイブの最初の首長であり旧大家の長であるアハウ・カレル大家、
アハウアフチックウィナックタイケ、アハウカレルカムハタイケ。そしてニマカムハタイケ、ウチュッチカムハタイケ、ニムチョコフニハイブタイケ、アハウアウィリシュタイケ、ヤコラタムタイケ、ニマルルメットイエオルトゥシュタイケである。次がアハウキチェ部族だ。最初の祖父、父であるマフクタフが最初の人間であり、その息子クオアハウが第2代。そして第3代はカクラカン、第4代はココソム、第5代はコマフクン、第6代はウクブアフ、第7代はクオカメル、第8代はクオヤバコフ、第9代はウィナックバラムである。アハウキチェ部族の大家はこの最初の首長であるアフチックウィナックアハウ大家、ルルメットアハウ大家、ニムチョコフアハウ大家、そしてハカウィツ大家の4大家のみであった。このほか、キチェ部族の首長たちにとって父のような存在である3人のニム・チョコフがいた。一人はカウェック部族を、一人はニハイブ部族を、もう一人はアハウキチェ部族を代表しており、預言者としての役割を果たしていた。これがキチェ族の本質である。以前は王たちが書いた本があったが、失われてしまい、確認する方法はなくなってしまった。しかしながら、今、サンタクルスと呼ばれているキチェに関するすべての物事について伝えることができた。